ヒース・ミラーはバージニア州リッチ・ランズ出身の元、アメリカンフットボール選手。現役時代は一貫して NFL のピッツバーグスティーラーズに在籍した。ポジションはタイトエンド。高校時代はクォーターバックとしてプレーし母校を初めての州選手権に導いたが15から25で敗れた。ファーストダウンやタッチダウンを獲得する能力から彼はビッグマネーと呼ばれた。 バージニア大学にも当初はクォーターバックとして入ったが1年時にタイトエンドにコンバートされた。大学時代はサウスカロライナ大学戦でパトリックエステスに投げたパスが唯一である。1年次、彼はカンファレンスの新人記録となる9タッチダウンを挙げた。2年次から3年間先発タイトエンドとしてプレーし、2002年から2004年まで3年連続アトランティックコーストカンファレンスの タイトエンドとしてレシーブ1位となった。2年次にはカンファレンスのタイトエンドとしては新記録の70回のパスキャッチで835ヤードを獲得。3年次の2004年にはジョン・マッキー賞を受賞するとともにオールアメリカンに選抜された。これはバージニア大学史上2人目の選抜であった。3シーズンで彼は カンファレンスのタイトエンドとしては、新記録となる144回のキャッチで1703ヤードを獲得、20タッチダウンを上げた。大学史上でも、歴代2位のレシーブ数、歴代7位のレシーブ獲得ヤード、歴代4位のタッチダウンレシーブを上げた。また100ヤード以上獲得したのが3試合、33試合中32試合で、パスを1回以上補給した。学業では、 社会学を専攻した。2005年の NFL ドラフト一巡目全体30位で、ピッツバーグスティーラーズに指名されて入団した。一年目のシーズン、彼は4試合で5タッチダウンを上げる活躍を見せて、最優秀新人攻撃選手の候補にもなり、最終的には39回のキャッチで459ヤードを獲得、6タッチダウンを上げた。この年チームは、 第40回スーパーボールを制したが、ディビジョナルプレイオフの AFC 第1、シードインディアナポリス・コルツ戦では3回のレシーブで61ヤード、1タッチダウンを上げる活躍を見せて21から18の勝利に貢献した。2006年の開幕戦では3回のキャッチで101ヤードを獲得したが、この試合で彼が上げた87ヤードのタッチダウンは、 タイトエンドとしては1974年以来となるビッグプレイであった。また87ヤードのタッチダウンレシーブはスティーラーズの本拠地、ハインツフィールドでのプレイとしては歴代最長のものであった。このプレイをリプレイで見ると1ヤードライン上でアウトオブバーンズに出ているかのようにも見えたが、マイアミドルフィンズのヘッドコーチ、ニックセイバンはこのプレイに対してチャレンジはしなかった。 この年彼は34回のキャッチで393ヤードを獲得5タッチダウンを上げた。2007年、この年、新オフェンスコーディネーターとなったブルース・エリアンスの3、タイトエンドと呼ばれるシステムの恩恵も受けて、自己ベストとなる47回のキャッチで566ヤードを獲得7タッチダウンを上げた。二千八年は十八回のキャッチで百十四ヤードを 獲得、翌2009年1月11日、サンディエゴチャージャーズとのディビジョナルプレイオフでは、第3球に、ベンロスリスバーガーからのパスを受けて、タッチダウン、35から24の勝利に貢献した。2月の、第43回スーパーボールでは5回のキャッチで57ヤードを、獲得、チームは、アリゾナカージナルスを破り彼は2つ目の、スーパーボールリングを手に入れた。 同年7月29日にチームと6年間3,530万ドルの契約を結んだ。2010年1月25日第44回スーパーボールに出場するインディアナポリス・コルツのダラス・クラークの代わりとして初めてプロボールに選ばれた。2010年シーズンにはハインズ・ウォードと共にチームメイトからオフェンスのキャプテンに選ばれている。2012年 第3週のオークランドレーダース戦では 2td を上げた。第16週のシンシナティベンガルズ戦で全十字人体を損傷、手術を受けるため最終週は欠場した。この年71キャッチで816ヤード、8td を上げた。2015年シーズンで現役を退いた。パスキャッチ能力に優れており、サイズのミスマッチを利用して、 レッドゾーンでのパスターゲットとして重宝されている。また優れたランブロッカーでもある。現役時代はスティーラーズ選手の中でも屈指の人気を誇り、パスをキャッチするたびに観客席からヒースのコールが沸き起こるのが恒例となっていた。ミラーと共にプレーしたクォーターバックのベン・ロスリスバーガーは2016年のシーズン前キャンプにミラーの背番号であった。 83が記されたユニフォームを着て参加した。ミラーのようになろうとする必要はないんだ。私たちがやろうとしてもできないことをやっていたのだから、とも語っている。ありがとうございます。